あ、浮きのいわゆるこう後ろに道糸があるのが一番いいですから、あの流れに対してね、それが一番道糸が邪魔をしない。この釣りで一番邪魔なのこの道糸なんですよ。これが結局一番コマセと仕掛けのあれをなくしちゃいますから。あ、これは軽いわ。なんだこれ。あ、なんだ。あ、高部だ。高部ですね。ほら、高部です。あららららら。はい、高部でした。高部がいると結構大変です。竿をやや右に倒しながら、ぐーって右に倒す、ぐーって右に倒す。うん、そうですね。その感じで待ってれば。ほら来た、ほら。おっしゃ。いいですよ、メジナス。そう。いいですね。優しく。優しくです。あれ、メジナだよね。お、メジナ強一じゃないこれ。色がいいですよ、色が。色がすごくいい。ゆっくりね、ジョイさん、ゆっくり。強一ですよ、これ多分。きたよ、これ。いいサイズ、いいサイズ、ほら。いいサイズですよ。ゆっくり、ゆっくり、ゆっくりね。負けるときに軽く巻くぐらい。オッケー、入った。オッケー。これ、でかいよ。40いったんじゃないの？40いったでしょ。でかい、でかい。これ40いったよ、これ。40いった、いった。ほら40だ。40だ。40あるあるある。41。41だ。優しく、優しく、優しく、大丈夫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 です。そう、いいですよ。そうそう、ゆっくり、ゆっくり。そう、これ浮き切れじゃないからよく引くんですよ。いきますよ。OK。よっしゃ、入った。じゃあ、ジョイさん、で股に挟んでクッキュッてやってもらいます。これのサイズ当てますからね、はい、これで、38センチです。38か間違いないです。さあ本当に38か見てみましょう。絶対38だよ。あ、36? 6ですね。6か。30はあるんですよね、これでね。このメジナで32センチぐらいですよ。そう。
風サイズアップしたか。あ、そうでもなかった。これな、嬉しいサイズなんだけどな。これねえ、綺麗ですよね。うわ、ね、これでも何センチ、これでも34ね、これでも34あります。うわ、泡だらけ。もうあんまり優しくしないことにしたんですけど、大丈夫ですか？多分こうだ。これ今多分ややちょっと右に流れてるんだと思うんですよ。そしたらこう針が右に行くような、そんな、そうですね、そういうことですね。そしたら多分当たりが出やすくなると思うんですよ。なんか当たりが出にくくなったのは当たりだな。行け、もっと入れ。
よし入ったか。行け、もっと行け。もっと行け。もっと行け。乗るか、乗るか、乗るか。よっしゃ、乗った。よし。もう優しくなんかしないですよ、もう絶対もうガンガンやってるわそう優しくなくやったらちょっとでかかったですちょっと今サイズ見て慎重になりましたね、いいサイズですね。これいいよ、このサイズいいよ、すげえな、このこれでも飲んでんだもんな。あ、38。なんか測って38だった時に、なんだ38かよって思ってしまったのって、もう麻痺ですからね。これこんな贅沢な釣りなかなかないですよ。これいや高めですね。いいサイズの高ですね、はい、ね、なりましたね。よし当たった、よっしゃ来た、何食った何食った何食った。あー、まあメジナか。おわメジナか、メジナか、まあまあいいサイズだな。これなんだこれ、まあまあいいサイズ。よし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 これでも32センチはあるんですから、ね、当たった。いや、やっぱそうでもないよな。メジナですね。おやおやおや、これケースに入っていく。ほらやばいよこれ、いい色ですけどね、はい、丸々してる丸々お長なんだよこれ。ほら見て、あのオナガメジナだとこのサイズであんだけ引くんですよ、かっこいいですよね、やばい、結構バッカの中もいっぱいかも。よっしゃ、いったでしょ、おっぱいで。強い。だからやっぱメジナだよね。そうだよね。ねえ、贅沢言っちゃいけない。メジナ狙いに来てんだから。なんでメジナ来てよ。あれメジナだよねとか言って。来た。よっしゃ。どうなりました。あ、高木でした。おお。あるんですよ、たまに。ジョニーさんの今日が今終わりました。このサイズ。
壁で終わりです。これ2人分の超過とはいえですね、結構釣れてます。で、あとまあこのクーラーにも入ってるんで、ちょっと枚数はちょっと今数える時間ないので、はい、後半で細かですね。これ全部あの30センチ以上なので、やっぱりね、今日はいい兆候だったと思います。